くしゃみの威力は時速 160km に達する。くしゃみの威力は非常に強力で、時速約 160km、約44メートル毎秒に達するとされています。これは自動車の速度に匹敵し、風速に換算すると強風を超えるほどの勢いです。1回のくしゃみで約10万個火の微細な飛沫が飛び散り、5メートル先まで到達することがあります。この驚くべき飛距離と飛沫の量が、風邪やウイルスなどの感染症が広がりやすい理由の一つとなっています。くしゃみの威力の源は、肺から一気に空気が押し出される仕組みにあり、その瞬発力は人間の生理反応の中でもトップクラスです。